狼殿、城ならばあるいはでは物資殿、あいにくとまともじゃないんでな。竜がいごときで死にはせん。物資あいにく竜。
父上。不覚を取ったこのわしも置いてやってはよい。この傷ではもはや助からぬ。これはお屋敷の巫女様はだがこの日の崖外。そうあちらから外へ出て崖沿いにさすれば抜け道が。わかりました。狼よ。はい。主狼よ。父上。左手へ出て霊園から回り込めばお任せください。
お主、この基地によくぞ参じあぐれ忍びも捨て、わしはそうせぬ。共にうわお主、あぐれ、わしはそう共に参り、うわーいやいや、我こそは野上元帥、国取り戦の足田衆が一人よ。
主あごそう共にまいやいや我こそは野上元帥国取り戦の足なしが一人よ。共にうわいやいや我こそは野上元帥国取り戦の足なしが一人よ。
主あわそ共にうわいやいや我こそは野上元帥国取り戦の足田衆が一人よ。お主あぐれわしそ共にうわいやいや我こそは野上元帥国取り戦の足田衆が一人よ。
主わし共にもうわ我こそは野上元帥国取り戦の恥ずかしな人
才国取り橋田衆が一人よ。ゼニ
話あの足開けそんだ今ねえおだいただいた旦那。
共に我こそは野上元帥国取り戦の柱衆が一人よ。